はい、今ブリーチのシャンプーが終わったところなんですけれども、これにモモンガトリートメントでケアをしていきます。まずですね、モモンガ、ブリーチで毛髪がちょっとアルカリに触れてますから、こういう時の方がモモンガ作用しやすいというか深い位置まで入っていくので、モモンガをした後にオニヤンマをつけていきます。はい、でモモンガの染料がちょっと入るんで、それが結構マイルドな仕上がりになってくれたりとかしてくれます。はい、だいたい、お湯が10のモモンガが1ぐらいで混ぜてるものですね。これをちょっとつけていきます。国産ハーブ使ってるので、はい、髪の毛が強化できます。ハーブだけじゃなくていろんな成分が使われてまして、栄養だと思ってください。まあ、こんな感じですね。そうしましたら手首ぐらいまでお湯をためて全体に循環をさせていきます。こんな感じですね。タオルを使いながらやると非常に楽です。タオルを使って、このネープとかはタオルに含ませたやつでなじますような感じですね。そうしましたら今度オニヤンマをつけるんですけど、毛髪内部がアルカリに傾いてますので、そのアルカリを、少し酸化させて髪を落ち着かせていきます。はい、こちら、残留アルカリをちょっと除去していくためのものです。このジェル状のものを使って、これオニヤンマジェルソルトっていうものなんですけれども、これを全体につけていきます。先ほどと同様チェンジリンスをしていくのですが、手首まで溜まったお湯でまた全体にオニヤンマジェルソルトをなじませていきます。はい、そしたら髪の毛を絞りましてカラーに入ります。わーって、で通常のカラーだと結構塗りづらいんですよね。結構粘度が硬すぎちゃって、これだと早いんで、で毛先の方はちょっと色が入りそうだったらお湯でちょっと流してから席に行ってから毛先は後で調節しながら入れるっていう感じにしようかななんて思ってますね。まず根元の方ちょっと濃いめに入れたいので、今起きてる問題点としては、中間から毛先に残っている残留の染料ですね、これが邪魔をして、ちょっと色がねなかなかバシッと入らない状態ですね。今は根元の方はもう綺麗に入ってるんで、まあ、そこをどうやって潰していくかっていうのが課題ですね。残留してるの削るのはもうちょっと限界があったんで、あとはもう薬剤の塗布する色味でちょっと、対応していこうかなって思ってます。まあ、毛先入ったんで毛先はもうちょっと流しちゃっていいと思います。はい、今軽く流したんですけど、今度カラシャンをしていきます。これカラシャンどういう風に作ってるかっていうと、バイオレットちょっと多くしてブルーちょっと少なめにしてます。でこんな感じでシャンプーをして、まあ、染まりが悪いところっていうか、そういう穴埋めをちょっとできるような感じに、乾かすとやっぱ色飛びしちゃうんで結構濃いめで終わらせたいので、こういう時は余計なものつけない方がいいですね。なので余計なものつけません。中間処理だけしっかりするって感じですね。で、これにムササビクリアコートをつけるんですね。結構ロングなんで8プッシュぐらいちょっとつけました。で濡れてる時でつけた方が薄く広がってくれるので、僕はそっちの方が好きです。ドライの状態でも使えるんですけど、基本ウェットでつけた方が、はい、でつけるとこういう白い、こう液状に変わるので、まあ、こういうブリーチモードの時はもうシリコンが必要になりますからね。これで終わりです。